ちごめんどっち。台本に忠実な山口さんと一緒に向かったのはこちら屋根線。日本各地の文化を外国人観光客に知ってもらおうと昨年できた案内所です。学生ボランティアの人に案内してくれると人気に。さらにもう一つの人気の秘密があったんです。あ、山口さん、そこに写真ありますよ。歌舞伎、しかも外国人の方がたくさん。なんと観光案内所なのに歌舞伎の衣装を着られるんです。しかもそれがとことん本格的に。衣装に着替える前には英語も話せるスタッフが歌舞伎の歴史や背景を授業。さらにお化粧してくれるのは歌舞伎役者として活躍している伊右衛門さん。ただ単に着替えるだけでなく、深く歌舞伎の文化を学びながら体験できるのです。スウェーデン出身の綺麗なモデルさん、伊右衛門さんの手にかかればどんな風になるのか。見事な制服姿に。かっこいいんだろう。そんな中、今回はお友達のお祝い賞を見て大興奮だったナイジェリア出身のユスフさんに来てもらい、体験してもらいました。ユスフ、初めての歌舞伎。まずはおしろいが乗りやすいように顔に油を塗り馴染ませます。そしていよいよおしろいが登場。変わっていく自分の姿を楽しんでおよそ40分かけて変身完了。鏡の前に立ち、歌舞伎姿になった自分を初めて見るときがどんな反応を見せるのか。そんな迫力で説教されたら聞かないわけにはいきません。というわけで説教はするようになるんですよ。山口達也、初めてのタブCD デビューから17年、今もトップアイドルとして活躍している山口さんがタブキ姿に。正月からなってます。自分の方向性ジャニーズの2期部、そして日テレの朝のクラブがどうなる。おー、今こんにちは、東京の山口達也です。お正月の朝にぴったりないい顔をありがとうございました。いやー、ね、あの後歩いたんですね。実際どうでした、やってみて。いやー、まあでも日本人でもね、やらないじゃないですか、こういうことで。まあ、ユズフ見てるか。見てるよ、見てるよ。でもいい経験ですよ。行けばね、あのものの10分ぐらいで早いですね。さあ、そして続いてはそうなんです、私念願かなってあのキッチンにお届けしてきました。何やったんですか。